港羽田に着陸いたしました。引き続きシートベルトをお締めいただき、ベルト着用剤が消えますまではご着席のままお待ちください。これより先はすべての電子機器をご使用いただけます。なお、携帯電話などはマナーモードに設定の上、通話はお控えください。座席上の物入れを分ける際、手荷物が滑り出ることがございます。十分にお気をつけください。また、よく似た手荷物の取り間違いにもご注意ください。スカイマークではお客様満足の